あ、台風が来てます。猫ちゃん何やってんの？毛づくろい場所。毛づくろいってなんでわかるの？にゃーんってやるか。なんもない。アニメうるさい。これすげえや。じゃあいくよ。硬いけんね。よし。はい。そこ行っとって。これ中に入れる？これ半分に切って。こうん。手羽ミラなんばよと。はい。ちょっと待って。してね。貸してもらう。こうでいけ。横から。こうやったか。わかった。ね。それの方が楽ちんだね。で、ここば押さえとかな。ここば押さえとかな。そう。次はここ。違う。こう。はい。そうでいい。そう回しながら。そう。そう。これちょっと大きいか半分。手気をつけなんば。ら。なんかリンゴみたいな。こうね。で切り方。こ斜めってほら、あれみかんみたいな形になった。いいよ。これ。はい、オッケー。はい、オッケー。オッケーって言った。おお。いいねそれ。これ取り付きます。行ってきます。お肉の匂いするの。いろんなのかかってる。これで2個目ですね。はい、お肉を焼きます。はい、オッケー。
おでかい。お取ってきました。どんな感じになるのかな、楽しみだな。静かにしててよ。完璧かもしれませんね。ちょっと抜いて、そこ狭いけん。分かった。竹取っとこう。おいしい。ちょっと硬いかな。あ、いいかもしれない。このぐらい。もうちょい。もうちょっともうそんぐらい。次はカレーね。違うっつった。お肉食べてない。え？いっぱい食べて。いっぱい食べる。よいしょ。出てきました。食べていい？え、早く食べたい。めっちゃ美味しいですか？はい。めっちゃ美味しい。雨降ってきたね。ゆっくり食べなよ。美味しいね。雨降らんならまだよかった。雨降らんかったらテントの下。あ、うまっ。何がうまいわ。一番うまい。じじの辛くしたもんね、こ辛くしたの。れ。わーっとお食べて。おいの。卵とね、なんかちょっと似てるけどさ、取れない。これ取れんよ。足の使い方がおかしい。混ぜた？混ぜて。よく混ぜな。でね、これポテト。つここでね、さ、サボさんってさ、なんで名前つけられたの？
うまいねこれね。おいしい。